疲れちゃーん。今日も一日お疲れ様でございます。あゆかママです。まあね、日曜日だからあんまりお疲れ様っていう言葉が合わないかなとも思うんだけど、私はこう日曜日の夜にオンラインサロンで週報って言って翌日のね1週間の星読みをしてるんだ。でその中でこうサラリーマンのクライアントさんっていうかメンバーさんたちがなんかこう3密にならないように会社にこう半分行って半分家で仕事とかがあって今日出勤でしたみたいな子もいたので、ああなるほど、そうやってこう会社もいろんな工夫をしながらみんなもそれに付き合わされて大変だよね、振り回されてねっていうふうに思いました。で今日はね昨日と違って出かけたので電車にも乗ったんですけど、結構人が出てて、うん、なんかやっぱり緊急事態宣言解除されてこう人が外に出てるんだなっていうふうに改めて思いました。皆さんはどんな日曜日でしたでしょうか。私は今日も、ヒプノセラピーの2日目でした。はい、今日もね、トランスのワークをやったんだけど、まあやっぱり今日すごい私気づいたことがあるの聞いて最近ちょっとすごいストレスっていうか、こうやっぱり、まあ、星のエネルギーでもあったと思うんだけどね、乙女座の上限の月から伊手座満月にかけて特に、まあ、ニュースとかにすごい振り回されたのもあったし、なんかねこうなんていうの、ざわざわとかモヤモヤとかイライラまではいかないけど、なんかそういうのが全然すごい止まらなくて、更年期かと思ったもんで生理前でもないぞと思って、そしていろいろ考えてて今日気づいたことがありますっていうのは、今日そのヒプノのワークでトランス状態に入るっていうのをしてもらって、なんていうの、やっぱりリラックスだよね。リラックスするんだよね。すごいトランスに入れてもらうっていうことは、まあ本当にマインドフルネスと一緒なんだけど、でもやっぱね一人瞑想とは全然違う。ガイドがいて、そのガイドがなんていうのかな、こうガイドと一緒にやっぱり共同作業っていうのがすごくいいし、ガイドがまあ私のためだけにこうエネルギーを注いでくれて、時間とエネルギーを注いでくれる、それでこうガイドしてくれるっていうね、やっぱり特別なそのなんていうのかな、まあ一つの愛情だよね。それをこう感じながら、安心しながら、ガイドを信じながら、ラポールを築きながらこうトランスに入っていくっていうのはすごい気持ちいいんだよね。これはやっぱりなんていうの、楽しいじゃなくて気持ちいいっていう感覚。でその後今日は夜お願いしてね、まあたくさんの人でっていうのは無理なので、ちょっと本当に個人的にお願いしてダンスの練習に付き合ってもらったんですよ。で久々にこう自分の好きな踊りをこう男性と踊ったんだけど、やっぱりこうコネクションがすごい強いダンスなので、まあハグだよね、ハグっていうかコネクションして、音楽に合わせてコネクションしていった時に、まあ、これまた気持ちいいんだよねなんかダンスで気持ちいいとね、ちょっとエッチな感覚をみんな思い出す、なんか感じるし、なんかそれを目的でやってる男性も多いって聞くんだけど、残念ながらエッチな感じにはならない。ただただ気持ちいい。むしろ私はエッチより気持ちいいと思うんだけどっていうぐらい、まあ、それを言うとなんかねちょっと語弊がある、ちょっとごめん。ねエッチはエッチで素晴らしいと思うし、セックスは本当に素敵、好きな人と、しかもね上手な人としたら、もうそれはそれは素晴らしいパラダイスなので、それはそれで素晴らしいと思います。それはちょっと置いといてなんていうのかな、そういうものではない、そのねトランス状態と一緒で、もうなんかね本当にリラックスして愛されてるっていうのもね、恋愛関係じゃないんだよね、恋愛関係じゃないんだけど、愛されてたり受容されてたり、その時間その瞬間私にエネルギーが向かってるっていう感覚を受け入れたりとか、そういう感覚なんですよ。それが今日はトランスに入るそのガイドとこのダンスっていうもので、自分がそれをもらう側、もちろん渡す側もしてるんだよ、だけどもらうっていうことにすごくこう久々になんかこうもらったっていう感じがして、なんか共通の
なんだろう、感覚としてはやっぱ気持ちいいんだよね。あとリラックス、落ち着く、安心、安全、信頼、そうだね、愛だね、やっぱり。うん、ということで非常に私のストレスが今日一日でかなり緩和されました。だからやっぱりオキシトシン不足だったんだなって思う。前も言ったと思うけど、やっぱりまあ甥っ子もだいぶ大きくなって、こうやってギュッてできなくなるし、こう恋人もいないので、ギュッとできる人がいないので、やっぱそういうものが不足してたんだなと思うんだけど、やっぱ前はダンスもあったし、そういうあの人と会ってたので、ワークをしたり、なんだろうな、ハイタッチをしたり、もうなんかそういうものだけで、特に NLP のワークとかするだけでも本当に楽しいし気持ちいいしってなってたんだけど、やっぱりそれができてなかったことに、私意外とストレスを感じてたんだなっていうことに気づきました。リモートでもね、こう私は Zoom で仕事をするってこともたくさんあるし、もともとね、あのクライアントさんたちとつながってるし、今日もねオンラインサロンのメンバーともつながってるし、そういうつながりに関してのストレスは全然ないんだけど、リアルななんかね、このあのコネクションだったりとか、そのワークをしてもらうということはね、やっぱりなかったりしたので、そういう意味でこう、あの本当に幸せな一日でした。だからやっぱり気づいた方がいいね、自分が何が足りなくて何が欲しいのか。気づいてないと何にこうモヤモヤして、何にイライラしてて、何にこう不安なのか、なんかそれを社会のせいにしたり、政治のせいにしたり、お金のせいにしたり、仕事のせいにしたりして、なんだろう、こう分からないと、いろんなもののせいにして、こちなんだろう、自分の本心に気づけない。まあ多分でもヒプノで、トランスに入って、こう自分の潜在意識っていうか無意識とつながれたから、私今日こう気づけたんだなっていうのもすごくあるんだよね。だからこう、あ、やっぱり私結構その定期的に、こう自分もセッション受ける側になったり、やっぱりこうだ、まあ、一番はダンスがいいんだけど、こうなんていうのかな、まあ、でもやっぱり男性なのかな、にこう抱きしめてもらうっていうのは非常にいいことだなって改めて思いました。ということで、なんか今度ね、あの火星がこれから7ハウスに、私の7ハウスに入って、8ハウスですごい長い間いるの、今年いっぱい、お羊座の火星で。だから誰かパートナーを作ろうかなという気にもちょっとだけ多分無理だと思うけど、ちょっとだけなったような気がする。なんていうのかな、やっぱそういう安心感とか、そうだよね、スキンシップができる相手、堂々とスキンシップができる相手とかはね、必要かもねと思った。なんだろう、まあ、ちょっとそういう変化がありましたとさ、ということで皆さん、どうなるか楽しみにしててください。はい、ということで私のストレスはこうスキンシップ不足、オキシトシン不足ということで、納得しました。はい、皆さんはどうでしょう。で、明日からね、今日オンラインサロンでも言ったんですけど、明日からヤギ座のエネルギーでかなり社会が動いてきます。いろんなニュースが出ると思うし、まあ、ここから1週間魚座の加減の月までかなりなかなか、際どいニュースも出てくると思うし、なんていうのかな、こう明るい未来ではないと思うんだよね。だけどやっぱりこれを、この痛みがあったとしても、これを乗り越えて新しい社会、新しい世界っていうのを築いていく、もっと豊かで、もっと幸せで、お金じゃなくて資本主義じゃなくて、私たちが民衆が幸せになる生き方っていうのができるようになっていくと思う。だからみんなも、なんだろうな、こう会社に振り回されたり、学校に振り回されたり、いろいろ今は大変だと思うけど、私のようにちょっとこうストレスの発散方法を自分なりに見つけて、リラックスしてもらいたいなと思います。そしてこれからね、私もヒプノをこう習っていくので、お試しセッションとかもやって、みんなをもっとリラックス、させてあげられるような何かワークの武器を身につけたいと思うので、楽しみにしててください。はい、では今日もありがとうございました。またね。あ、今日は時間通りに終わった。